あなたはね、すごく変な顔をしてるのよ。そうなんだ。残念だな。目の見えない僕に姉はよくそう言った。僕は自分の顔を見たことがないんだ。僕は先天盲で生まれつき目が見えなかった。それを知った時、パパとママはずいぶん落ち込んだそうだ。早っ早っ。残念ね。ついてないな。パパは会社の社長だったから、ずっと跡取りとなる息子が欲しかったんだ。パパは製薬会社を経営していた。だけど私がいるわ。私がパパとママのために頑張るんだから。ユミ、僕には3歳年上のお姉ちゃんがいるんだ。お姉ちゃんは僕と違って目も見えるし、成績も優秀だった。だから必然的にパパとママはお姉ちゃんを溺愛した。何でもお姉ちゃんばかり優先するんだねえ。パパ、ちょっと待て。今ユミと遊んでるから。ママ、お風呂入りたいんだけど。はいはい、お姉ちゃんと入るからその後でね。いつだって僕は後回しだ。でもしょうがないよね、僕は目が見えないんだから。そんなある日。あ、ごめんなさい。あ、それ私の気に入っている猫ちゃんの柄のやつ。僕は目が見えないからよく失敗しちゃうんだ。もうこの子は手ばっかりかけさせて。ごめんなさい。そしてこの日の翌日、今日は家族でお出かけすることになったんだ。僕は目が見えないからあまり家族でお出かけをしたことがなかった。キャンプや温泉旅行はいつもお家でお留守番だったから。ねえ、どこに行くのさ、早く教えてよ。僕はワクワクしていた。行き先を聞いていなかったからだ。そして、さあ着いたぞ。あー、どこ、ここはどこなの。施設だよ。え、ある日僕は障害者向けの施設に預けられることになったんだ。さあ雄平くん、こっちへ。はあ、あなたのためなの雄平。家族会議の結果こうなったのよ。じゃあ行きましょう。早く遊園地に行きたいわ。おお。そして、目が見えるようになったら帰ってきていいぞ。そう言ってパパたちは去ってしまった。目が見えるようになったらって、どうすれば。ここがどこかもわかんないし、施設なんて初めてだったから僕は動揺した。さあこっちだ雄平くん、施設の中を案内するよ。それから僕の施設での生活が始まったんだ。だけど施設の人たちはみんないい人で、僕はすごく楽しかった。楽しそうだな、俺も入れてくれ。ここには同じように全盲の子もいるし、耳が聞こえない子や腕がない子、いろいろな障害を持った子たちがいたけど、みんないいやつだった。そんなある日。臨床試験。ええ、水晶体の再建および視神経機能の回復術だ。この施設に条件の合う子供がいることを知ってな。治療には患者の年齢が重要なのだ。ぜひ協力いただきたい。もちろん国からの認可も受けている。しかし。何の話をしてるんだろう。施設に偉いお医者さんがやってきたんだ。え？その後僕が呼ばれて手術を受けないかと聞かれた。でも世界でも前例がないけど、成功すれば目が見えるようになるそうだ。要するに実験台だ。成功する保証はない。はあ。お医者さんは朝霧十一郎さんと名乗った。声から察するに気難しそうな人で、大丈夫なんだろうかこの人。数日後、僕は大学病院の集中治療室にいた。一縷の望みをかけて、結局僕は同意書に承諾の意思表示をしたのだ。それでは始めるぞ。それ以外に僕には選択肢がなかったから。そして数週間後。包帯を取れ。はい。術後もしばらく包帯が取れなかった僕は、この日初めて包帯を外す許可をもらった。その瞬間、僕の脳に膨大な量の情報が流れ込んできた。すごい。僕は感動した。それが初めて見る世界の姿だったからだ。景色が、色が、形がこんなに美しいなんて知らなかったんだ。すごいです。僕は溢れ出る涙を止めることができなかった。どうやら成功したようだな。ありがとうございます。ありがとうございます。僕の人生は今この瞬間に変わったんだ。夢を見ているようだった。そこで僕は気がついた。そうだ、これで家に帰れるじゃないか。僕は目が見えるようになった。
だからお家に帰っていいんだ。だけどダメだ。え？手術代をまだもらっていない。働いて返せ。え？僕はてっきり無償で手術をやってくれたのだと思ったんだけど違ったみたいだ。それから僕はそのお医者さんに引き取られることになった。手術代を返すために家事や身の回りのお世話を頑張った。どれくらい働けばいいのかわからなかったけど、きっと莫大な手術代に違いない。それに朝霧先生はとても気難しくて、生活は決して楽なものじゃなかった。時間は有限、一秒たりとも無駄にするな。はい。それでも僕は毎日が充実していた。時間を見つけては先生の書斎に潜り込むんだ。目が見えるようになったからたくさん本が読めるのが嬉しかった。そして10年後。おいユミ、いつになったら職を探すんだ。そろそろ社会経験の一つでも。はいはい。完全に甘やかしすぎた。娘に会社を継がせる気だったのだが望み薄だ。俺の娘は引きこもりニートになってしまっていた。あなた、よもやこんなことになるとは思ってもいなかった。しかしそんなある日、俺は突然の来訪者に驚いた。目が見えるようになったから帰ってきたよ。そこには10年前施設に預けたはずの息子が立っていたのだ。ゆうへ、あんた生きてたのね。父さん母さん、みんなそんな顔をしていたんだね。しかも全盲だったはずの雄平はしっかり俺たちの顔を認識しているようで。お前見えてるのか。そうさ、それに僕は医学生になったんだよ。そう、僕はあれから朝霧先生の元で勉強に励んだ。先生は僕を大学にまで入れてくれたのだ。だけど成長するにつれて僕の家族への怒りは強くなっていたんだ。今日僕はパパやママに過去の食材をさせるつもりでやってきた。そうか。まあここではなんだ、中に。そして僕は姉の顔をめがけて刃を振るった。何すんのよ。僕を醜いと言ったな。目の見えない僕に向かってお前も醜くしてやる。お前も醜くしてやるんだ。なんだお前、やめないか。あんたたちは僕を一人ぼっちにした。あの頃はちゃんと意味が分かっていなかったけど、あんたたちは僕を、目の見えない僕を。10年ぶりに帰ってきた息子は昔のことを根に持っているようだ。突然玄関で暴れ出した。だが待っていたんだ。え？お前の帰りを首を長くして待っていたんだ、雄平。そうよ雄平。パパママ。俺はこれが逆にチャンスだと考えた。こいつはちょうどいいぜ。ユミの方はもうダメだと諦めていた矢先、期せずして現れた高学歴の息子、しかも目が見えるようになっていると来やがる。これで跡取りゲットだ、スーパールッキー。まさか10年前に撒いた種が花開いて帰ってくるとは思ってもいなかった。俺に幸運が舞い降りたのだと思った。嘘だ、そんなの嘘だよ。言葉とは裏腹に僕の目からは知らぬ間に涙が溢れていた。今までがむしゃらに頑張ってきたけど、やっぱり僕は家族が恋しかったんだ。ノリ、もう一息だな。俺たちは家族だろう。もう一度一緒に暮らそう、ユヘイ。そうよ、やり直しましょう。その時、騙されるな、ユヘイ。なぜか朝霧先生が現れた。そして次の瞬間、貴様、豚の臓器と入れ替えるぞ。先生はパパにメスを向けたんだ。なんだあんた。この子は景品ではない。お前らのようなクズのために二度とこの子の人生を狂わせはしない。先生はすごく怒っていた。こんなに怒った姿を見たのは初めてだった。施設長から話は聞いているぞ。目が見えるようになったら帰ってきていい。お前らはあの日幽閉にそう言ったそうだな。そうさ、愛する息子に試練を。ふざけるなよ。あれは私でなければ治すことはできなかった。貴様らは元より幽閉の帰宅を待つつもりなんてなかったのだ。先生。この時に僕は初めて知った。先生はあの時僕が家に戻ることを止めたけど、それは全て僕のためだったのだ。先生は僕の境遇を知っていた。だからそれとなく僕を引き止めてこの家に戻れないようにしたんだ。きっと僕が辛い思いをするから。それから跡取りのことはもう気にしなくていい。はい。これから全国医師連盟に貴様の会社との取引を止めるように通達をする。はい。
製薬会社の社長であるパパはひとたまりもないだろう。この瞬間、一家全員が路頭に迷うことが確定したのだった。こうして僕は事なきを得た。家族をこの手にかけずに済んだのだ。でもなんでここが。朝から様子がおかしいと思ってな、つけていたんだ。ありがとう、ありがとう父さん。この後僕は父さんに次ぐ外科医になるために勉学に励んだ。今はとても幸せだ。この出会いのきっかけをくれたろくでなしの家族に僕はほんの少しだけ感謝したのだった。